そこの女。 ここの作業には慣れたか？ は、はい。現場監督が褒めてたぞ。 今度食事にでも誘ってくれるんじゃねえか？ はい、楽しみにしています。はあ、ちょっと、これ、もう無理。すまねえ。バカ野郎、何をやってる。すみません、すぐに片付けます。やばい、どこ行った。 4人は泥棒だ。会社の金を盗む気だ。お前らの給料も盗まれるところだったんだぞ。この4人は許しちゃおけねえ。東シナ海のサメの餌にしてやれ。 やってやるぞ。よし、行くぞ。ザコめ、来やがれ。上がってこいや。
どこだ。いや、無駄だよ。一番落ち着け。てめえ、こら、俺たちはどうしようってんだ。だからまず落ち着けって。はあ、あんたまで何をのんきなこと言ってんだ。
俺らはさ、お前の目が覚めんのを待ってたの。もう全員自己紹介も終わってるから。そういうこと。え？じゃ、始めるか。始めるって、ちょっと待てよ。あんた誰だよ。俺たちは自己紹介まだだろ。うるせえんだよ。カスが。ご存知で、あんた誰？ラオマだ。ラオマ。じゃあお前がマブチ。じゃあ改めて始めるぜ。いくつか質問に答えろ。野々宮を。ああ、乙姫ランドの店長、あの人をなんで殺した？なんでだ！俺は忙しいんでな。この場で質問できるのは俺だけだ。言うこと聞けないなら仲間を順番にぶっ殺す。よし、録画を始めろ。はい。何始めんだい？お前には選択できる権利はない。仲間見殺しにしたいのか？お前は青龍会の人間だな。は？ちげえよ。その割には立派なもん背負ってるじゃねえか。それで仇とは言わねえだろう。はあ、そこまでズズしかねえ。うちの倉庫でこいつを盗もうとしてたって？なんでだ。人民元なんざ日本で使えねえぞ。偽札だろそれ。ほう、なんでそう思う？見たんだよ、事務所になかったはずの金が急にピン札で現れたの。食材扱ってる倉庫に妙な白紙の束が大事に箱詰めされてんのもな。なるほど、偽札だと承知の上で人民元を盗むつもりだったわけだ。で、盗んでどうするつもりだった？あんたの悪事の尻尾をつかんだんだ。あれを使っていずれ店長を殺した落とし前をつけさせる、そのつもりだったさ。そうか。一番、お前らは俺のビジネスを嗅ぎ回るために倉庫へ入り込んできた。そして入ってからたまたま偽札に気づいたってことだな。クソが。答えろ。その話まだ誰にも知らせちゃいねえんだな。さあ、どうだかね。答えろ。仲間を見殺しにする気か？チッ、まだ誰にも話しちゃいねえよ。そりゃよかった。じゃあ最後の質問だ。その調子で気持ちよく答えてくれよ。なんだ？さっさとしろ！お前は俺が野々宮を殺したと本気で思ってるのか？ああ、そうだ！いいね、その言葉バッチリだぜ。バッチリ？なんだ？よそからしのぎに首突っ込んでくるとはな。そいつはご法度のはずだぜ。なあ、青龍会さん。だから俺らは青龍会じゃ。やめとけ。まんまとやられたのかもな。え？やられたって？偉人さんはお互いの島に立ち入らねえのが鉄の掟だ。だが青龍会はそいつを破った。そいつはつまり半貧龍万上の宣戦布告だ。は？カメラ止めろ。
おい、何勝手なことばっか言ってんだ。俺は清流会なんかじゃ。いい芝居いただいたぜ。仕上がりが楽しみだ。何？そうだな。じゃあいい芝居した褒美に一つ教えてやろう。はあ？野々宮をやったのは俺だ。やっぱりてめえか！今撮った映像、倉庫の防犯映像とつないでメンバーに送っとけ。清流会が仕掛けてきた証拠だってな。はい。お前らには礼を言う。はあ？最初は心配してたんだ。俺が撒いた種に水をやってくれる奴がいるのか。だがお前らが現れた。そして今日、おかげで花が咲くまでにしてくれた。おい待て。何を企んでやがる。聞いてんのかこれ。無駄だぜ春日。はあ、マウチは清流会相手に戦争を始めてんだ。清流会相手にこの町の均衡をぶっ壊す気らしい。戦争？なんでそんなことを。さあな。ただ問題は、清流会がリューマンに抗争を吹っかけた。その口実に俺らが使われちまうってことだ。俺らが？そんな、どうして。さっきのビデオを使う気みたいだな。でも俺らは関係ねえ。それにあんなビデオ、喧嘩の口実にならねえだろう。だが真淵は清流会が仕掛けてきた証拠としてメンバーにビデオを送るように言ってたろ。それに撮影してる時に見せた真淵の笑顔と妙な言葉の端々、全部がいちいち気になる。何を企んでやがるのか。あの野郎。少なくとも真淵はこの町の均衡を本気でぶっ壊す気らしいな。なあ、その話後でよかねえか。見張りの居ねうちに何とかここを脱出しねえと。はあ、確かにそうだ。誰も来ねえな。このまま死ぬまで放置ってことねえよな。だとしたら随分気の長い拷問ね。ちくしょう。いや、なんか足音がする。なんだ。見た顔だぜ。ええ、倉庫にいた連中よね。お前らのおかげで倉庫は大破。
物も全部吹っ飛んだ。その責任を取ってもらう。トラック爆発させたのはあんたらだよな。俺らじゃねえよ。ラウマーからお前らを見せしめにしろと指示があった。見せしめ？ああ、お前らの死体を切り刻んで青龍会に送りつけてやる。ラオマーには時間かけてじっくり楽しんでやれって言われたよ。部下にやる気を起こさせんのがうまい人だ。そりゃいい上下関係だね。おめでとうさ。お前もそれなりに修羅場をくぐってきたんだろうが、悪運もここまでだ。いつまで強がれるのか楽しみだ。痛いか？怖いか？いい顔だ。ずっと見てたいぜ。やめなさいよ変態。お前は後回しだ。後でじっくり楽しませてもらうぜ。ふざけんなこのド変態。褒め言葉をありがとうよ。てことでまずは前菜で。ジジイからだ。いえ、実はラオマーからちょっと申しつかったことがありまして。え、申しつかったって？おい、ラオマーが何だって？なんで鎖外してんだ？私にできるのはここまで。あとは自分たちで何とかしてください。え？待て、誰だ？命の恩人現るってとこか。あ、残念ながら俺の悪運もまだ尽きちゃいねえな。誰なんだあいつは。知らねえよ。ま、今度また会えたら飯でもおごっとくわ。な、ちょっと何のんきに話してんの。ごめん、わりわり今助けるからよ。よし、行け一番。お願い、頑張って。よし、ってこの野郎、ざけんな。どうか言ってんだよ。やってやるぜ。俺の番だな。痛めつけてやるよ。ダメんじゃねえ。プレゼント。これで絶対危ねえ。こいつだ。行くぞ。とっておきだ。社長パワーだ。俺の番だな。
開けてみるか。やったぜ。ねえ。はあ。おう。さだじゃ。ほら、かかってこいよ。この番ね。あっち来い。ダンジョンって感じだな。宝箱でも転がってるって言いたいの？見けたら教えてくれよ。俺が開けるから。真面目にやろうぜ。一体どういう場所なんだここは。さあな、とにかく地上に出ねえと。そうすればスマホもつながる。よし、行こうぜ。なんでテンション高いの？だって何見てんだよ。苦しそうよ。私の番ね。してみろ。なめんな。やんのか。なめんなよ。見てなさい。大丈夫だ。大丈夫だ。やってみろ。来いよ。
何見てんだよ。殺すぞ。あら、おいよ。私の番ね。せめこめ。どうやろ。どうした。行くぞ、おら。とっておき。やめんな。やだ、こいよ。しなよ。俺の番ね。ぶっ飛ばしてやる。なめるなよ。絶対負けない。なめんなよ。よっしゃ。おっしゃ。俺の番か。してみろ。なめないでくれ。なんだよ。どうした。ほら来いよ。絶対負けない。てめえ、てめえ、もっと取れよ。てめえなら嫌ですだろ。わっと、いや、楽しませてくれよ。俺の番だな。なめんな。おら、ぶっ飛ばしてやる。おい、来た。開けてみるか。やったぜ。
開けてみるか。開いたぜ。Yeah.
ちだぜ。来いよ。来なよ。こっち見ろ。やめんなよ。見せてやるよ。プレゼントだ。かかってこいよ。おい、来た。来やがれ。かかってこいよ。なめるなよ。やってみろ。なめないでくれる？なめんなよ。かかってこいよ。よし。来なよ。やめるな。来やがれ。ほら来いよ。大変だよ。絶対負けない。これだ。やめるな。行くぞ。離せ。かかってこいよ。めっ飛ばしてやる。こっち見ろ。やってみろ。やめんなよ。私の番ね。退屈な野郎だ。行くぞ。かかってこいよ。俺の番か。勝ったな。成長を感じます。
開けてみるか。おお、やっつけて。やっちゃうよ。これで食らえ。絶対負けない。やんのか。ほら来いよ。私の番ね。とっておき。サミー、ちょっとしんどいな。ぶっ飛ばしてやる。見せてやるよ。プレゼント。ほいきた。元通りだ。まさか金庫にあんな奴が入ってるとは。これからは金庫開けるときも少し用心しねえとな。しかし奴は俺が開けるまでずっと中にいたのか。開けてみるか。やったぜ。
開けてみるか。開いたぜ。開けてみるか。やったぜ。
手でひねり手加減しねえぜ。よし、やるか。とっておき、かかってこいよ。俺の番ね。なめないで。ほら来いよ。俺の番だな。調子乗ってんじゃねえぞ。よし、行くぞ。やってやるぞ。ダメんだ。ダメんだよ。ほら、やめ。絶対負けない。ああ？どうした？逃げるなら今のうちだぞ。なめんなよ。やってみろ。とっておき。やるか。強くなった気がするぜ。開けてみるか。やったぜ。見てなさい。何がやんのか。俺の番だな。
れ。こじが外れ。強くなっちまったか。はい、
開けてみるか。開いたぜ。開けてみるか。やったぜ。開けてみるか。開いたぜ。
開けてみるか。おお。やっちゃうよ。行くぞ。死ねえ。なめんな。よし。なめんなよ。やってよ。あっざ。ちょっとしんどいな。やってみろ。見せてやるよ。プレゼントだ。わの番ね。ぶっ飛ばしてやる。やめてくれ。よっしゃ。修行があったか。はいな。
けてみるか。やったぜ。どうやってやり合うの？とりあえず殴れるところを殴るしかねえな。まずは振り回す気満々のアームだな。とりあえずやってみっか。よし、やるか。見てなさい。やるな。やるな。おい、来た。舐めないでくれ。見てろよ。やめんな。まじかまくぜ。おしゃ、やんのな。してみろ。開けてみるか。開いたぜ。開けてみるか。やったぜ。
ああ。なあ。お。てめえら。運ばれた先の病院で二人とも死んだ。現場は清流会の島の中だ。犯人たちはそのまま逃走中。となるとそれで終わりはしねえよな。壁が兵隊積んでトラック走らせてる。会場の了解も取らねえで飛び出してったとさ。鉄工事敵は取ってやるからな。向かってる先は反転工事。ハンピンリューマンの島。高部は反転工事に向かったのか。あそこの奥には長っていう奴らのボスの店がある。このままじゃ全面戦争になるぞ。ずっと守られてきた偉人さんの均衡がこんなあっさり破られるのか。みんな真淵に踊らされてんだ。俺らのこと口実にしてよ。クソ。でも野々宮殺しの犯人はやはり真淵だったな。あのクソ野郎、ニヤついてゲロリやがった。でも動機はまだ謎だよね。どうした足立さん。ん？いや、真淵の言葉が未だに気になっててな。いいよもう、あのクソ野郎の言葉なんて。やっぱり野々宮が殺されたのって私たちが原因なのかも。俺らは関係ないって、まあ、特にさっちゃんは絶対に関係ないはずだ。だって殺したのは真淵でしょ。そして真淵は私たちを狙って抗争の出しに使ったんだから。いやさっちゃん、それは違う。狙ったんじゃない。そうか、読めたぜ。何が。野々宮殺しの原因や動機からスタートするとこの問題の回答は出ねえ。つまり真淵の狙いは清流会との戦争だ。そうみてえだな。真淵が戦争を始めたいならすぐに自分で仕掛けりゃいい。でもそうせずに俺らを口実にしたぞ。なぜだ。なんでだ。そんなことしてもし戦争が始まる前に死亡者が真淵だとバレたらどうなる。あ、他の組織が黙っちゃいない。そうだ、ここは横浜だ。知っての通り町を仕切る偉人さんはお互いの島を荒らさないってのが鉄則だろう。そいつを破った者には全勢力から真っ先に制裁が加えられる。真淵がハンピンリューマンの大幹部だろうがそこは変わらねえ。だから自分からじゃなくてそれ以外の口実が必要だった。でもなぜ私たちも。
それにつながるのがマブチの言葉だ。思い出してみろ。最初は心配してたんだ。俺が撒いた種に水をやってくれる奴がいるのか。だがお前らが現れた。そして今日、おかげで花が咲くまでにしてくれた。これは今回の一連の話を思い起こして出た言葉だろうな。つまり、種まきは野々宮殺し、そして水をやるってのは、俺たちが野々宮殺しを追って真淵に近づいた行動で。で、さっきのビデオの撮影で喧嘩の準備が完成したことで、花が咲いたってのが。まさにそうだろうな。そして、全体の文脈から察するに、真淵が言う水やりの役目は、俺たちである必然はなかったんだろう。何よ、それ。さらに言えるのは、殺された野々宮も、特に彼である必然もなかったってことだ。野々宮の店のケツ持ちは清流会だろ。真淵の計画をシンプルに言えば、清流会の息がかかった人間を殺し、それに反応した人間を使って構想の口実に使いたかったんだ。そのシナリオのそれぞれ役目は、野々宮でも俺らでも誰でもよかった。そんなことのために手帳は。自らのリスクを避けて戦争を始めたきゃ、回りくどい手が必要だったんだろう。昔聞いたことがある。戦争に勝つ秘訣って最初の一発を敵に撃たせることだってよ。じゃあ俺らも野々宮もあのクソ野郎の計画のために加勢しただけってのか。じゃねえぞ、あの野郎。しかも最後は真淵の思うようになるなんて絶対に許され。落ち着け、春日。今は冷静になれ。そうだ。なんだかんだ言って真淵は切れ者だぜ。ふざけんな。奴の思い通りになんかさせねえ。え？さっき戦争に勝つ秘訣は最初の一発を敵に撃たせることっつったよな。でも俺は兄貴に逆のことを教わったぜ。喧嘩は絶対必勝。最後は腹をくくったやつが勝つってよ。おい、待てよ一番。大まけにサッチャーまでどうしちゃったんだよ。構想を止めてやる。俺らから清流会の頭にきっちり説明して話をつけりゃいい。おい、極道のドンパチにまで首突っ込むのかよ。ナンバーこのままほっといて、俺らが構想の火種として濡れ衣かぶせられたままでいいのかよ。私はそんなの嫌だ。野々宮だって浮かばれないよ。わかった。足立さんは。まあ、小ずるい野郎にしてやられたままってのも尺だよな。よし、善は急げない。行こうぜ、反転工事に。
いらっしゃいませ。ありがとうございました。
どうした？どれあれ？俺の前に。よし、行くぞ！やめんな。どうするかね。こっちだ。来てくれ。おい、来た。よし、やっていこいよ。逃げるなら今のうちだ。俺の番だな。よっしゃ、勝ちだ。開けてみるか。いたぜ。はずれ。いたぞ、高部たちだ。よう、ちょっと待った！おう、カスが何しに来やがった。こいつは仕組まれた構想だ。裏で糸引いてんのはラオマーだ。マブチなんだよ。乙姫ランドの店長をマブチが自殺に見せかけて殺した。彼女が殺される直前の店長と電話で話をしてる。本当よ。電話越しにラオマーって手下たちの叫んでる声が聞こえたわ。俺らはそいつを手がかりにマブチのしのぎを嗅ぎ回ってた。そしてハンピンリューマンの倉庫にバイトとして潜り込んだ。で、清流会の手先として捕まったんだろう。マブチから送られてきたんだ。マブチは俺が清流会のもんだと決めつけた。そしてその映像を撮って抗争の口実に使った。けどあいつは知ってたはずだ。俺が清流会じゃねえってことくらい。わざわざあんたにそれを送りつけてきた理由だって読めてる。俺らが清流会の人間じゃないってことをあんたが当然知ってても、すっとぼけて送りつけることでこの構想は清流会が先に手を出してきて起こったんだと。マブチたちは被害者だと主張できるんだからな。全部を承知で構想を煽ってんだ。奴の狙いは肉の壁の掟を清流会がぶち壊したってでっち上げを作り上げることなんだぞ。ここにいる全員がマブチに踊らされてんだ。だろうな。分かってる。マブチの首はきっちり取ってやる。ここの連中も全員ぶっ殺してからな。だからそうじゃねえだろう。何度も言わせんなよ。この戦争はもうそういう問題じゃねえんだ。何？鉄と工事はまだ二十歳そこそこの見習いに毛が生えたくらいの若いもんだ。そんなガキが年の数より鉛玉食らわされた。殺したのはマブチ一人だったか。そうじゃなかった。全員銃を撃ち込んできた。丸腰の二人に何十発とな。てめえの後ろにあるのはハンピンリューマンのボスの店だ。俺らはそいつにどういうつもりか釈明してもらいてんだよ。そしてあの世の鉄と工事に詫びを入れさせる。要するに話を聞きてんだよな。だったらチャカはいらねえだろ。理屈ではそうだ。俺らは丸腰だぜ、高部さん。だからあんたに俺らは撃てねえよ。喧嘩するにも通すべき筋ってもんがある。弾取ろってんならそれなおさらだ。ここで俺を弾く筋ってのは何ですか。
ここで俺を撃てば清流会の看板はクソまみれになる。鉄と工事の死だって意味が変わっちまいますよ。ただ俺が口でどう言おうが、あんた引かねえ、そういう人だ。でも俺も引かねえ人間なんですよ。どうしても弾くってんなら一発で仕留めるしかないですよ。どうしてだ。外したらあんたボコボコにして力ずくで止めさせてもらうからです。もじゃもじゃ頭のクソ野郎が俺たちを力ずくでか。安く見られたもんだ。人んち騒がして悪いがよ、あんたらは手出さねえでくれ。そっちが動きゃ清流会に着打す理由ができちまう。カスがよ、てめえどこまで舐める気だ。やってやろう。俺後悔させてやれ。容赦しねえぞ。しゃあ、おい、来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 てみろ。おら、どうした。やめんなよ。見てなさい。どうするかね。ほら、俺の番だな。どうした。やってみよう。俺らの勝ちだ。ここは引いてもらうぜ。問題発生だ、春日。あ？店の主が来た。主？あいつがハンピン流マンの総帥。あいつが長だ。向こうさんのトップってことか。じゃあまさかあいつがマブチの黒幕で、野々宮殺しも裏であいつが指示したってことはねえのか。マブチからさ、ムービーが送られてきたんだけど。な？これに映ってんのお前らだね。うちの倉庫でこいつを盗もうとしてたって。お前は清流会の人間だな。ああ、そうだ。思いっきり編集されてんじゃねえか。違うぜ、俺らは清流会じゃねえ。清流会の人間じゃない。じゃあなんでマブチを嗅ぎ回ってんの。それはよ、あんたのこと言いなよ。おい、よせ。言葉は選んで手短にな。俺短気だから。さっきも一番が言った。真淵が俺らの店長を殺したから。
だからマブチを追ってたんだよ。この構想に火つけたのはマブチだ。やつは俺らを出しにして清流会に濡れ衣を着せたんだ。ってことは全部マブチのせいって言いたいわけ？そんなもん鵜呑みにできねえな。マブチはうちのナンバー2だよ。それが突然暴走しましたって言われてもね。あいつだって暇じゃないよ。いろいろ忙しいんだ。構想が始まってんだぞ。どれだけやべえ状況なのかくらいわかるだろ。なのにナンバー2がここにいねえ方がおかしいだろ。その動画受け取ってからマブチと話くらいしたのか。長さん、マブチと連絡が取れないってのは相当まずい状況なんじゃねえか。ああ連絡が取れないのはマブチは構想を起こすだけ起こしといて本人はさっさと安全なとこに逃げ出した可能性が高いからだ。だとしたらあいつは暴走した上にあんたも裏切ったってことだぞ。俺に説教すんの？でもだからって焦って俺らを犯人扱いしても事態の解決にはならねえ。あんただってわかるだろ。おっさん、口の利き方に気をつけろ。何すんだ、やめろ。あのね、別に俺はここであんたら全員ぶっ殺して戦争始めたっていいんだ。戦争をふっかけてきた諜報人たちとそこの頭をまずは血祭りにする。戦争開始のシナリオのオープニングとしてはごく普通じゃない？やるならやれ。マブチが何だろうが関係ねえ。清流会は若いのが二人、何十発も弾くらって死んでんだ。もうとっくに戦争は始まってんだよ。てめえらどっちもいい加減にしろ。あんたら二人とも戦争してんのか。ちげえだろ。このままマブチの思うツボでいいのかよ。まだ戦争は止められるはずだろ。説教すんなって言ったよね。説教なんかじゃねえ、クレームだ。あんただってでけえ組織のトップなら人の話くらいちゃんと聞けよ。クレームか。春日一番だったな。ああ分かったよ、話を聞いてもいい。でもその前に俺の質問に答えてよ。分かった。マブチが偉人町で構想仕組んでるとして、その理由は？なんでそんな真似すんの？マブチに何のメリットがあんの？そんなもん俺が知るかよ。なるほど。じゃあそもそもの話、野々宮ってソープの店長、それを殺したのがマブチってのはマジな話なの？直接あいつに聞いた時否定はしなかったぜ。その答えじゃ足んないわ。じゃあ話は終わりってことで。奴の目を見りゃわかる。店長を殺したのはマブチだ。でかい声出したって結論は変わらないよ。待て、その人を撃ったら全面戦争だ。マブチはそいつを高みの見物。あんたら本当にそれでいいのかい？何のための構想だよ。そんなこともわかんねえのに血流す気か。何度だって言うぜ、超全部マブチが仕組んだことだ。ここにいる全員があいつに踊らされてる。こんな戦争を始めたらあんたらの組織の歴史に泥を塗ることになるんだぞ。まいったね。春日君ってさ、器用な嘘をつけるタイプには見えないんだよな。ただその言葉信じるにははっきりした根拠がいるんだよね。特に俺みたいな立場だと部下の手前があるから。
少なくともソープの店長を殺したのがマブチだっていう証拠は欲しいね。それが発端なんだろう？お前らの話によれば。ああ、彼女が電話越しにラウマって声聞いたのは知ってる。それじゃ足りねえのか。当たり前でしょとなるとここはやっぱあの連中に頭下げるしかないか。あの連中？この街でどうしても知りたい情報があるとき、行くべきところは一つだけでね。あ？偉人町の情報の吹き溜まり、つまりコミジュルだよ。コミジュル。この街でどうしても知りたい情報があるとき、行くべきところは一つだけでね。あ？偉人町の情報の吹き溜まり、つまりコミジュルだよ。コミジュル。ああ、もし誰かが偉人さんの均衡をぶち壊そうとしているとして、まあ今回で言うとその誰かはマブチってことだけど、その異変にコミジュルが気づかないわけがないよ。なんせ連中はこの町の情報で飯を食ってんだからね。偉人町にも情報屋ってのがほぼにいる。だがそいつらのネタの大半は元をたどりゃコミジュルが情報源だ。はあ、一体どうやってんのかわかんねえが、連中は精度の高い情報を手に入れる仕組みを持ってるらしい。なるほどね。他に当てがあるなら別にコミジュルでなくてもいいよ。よそでマブチの店長殺しが証明できるんならそれも結構。お前らが答えを持ち帰るまでは頭たちも生かしとくよ。うん。ただしとんずらはできないからね。偉人中を出ようとしたらその瞬間こいつは殺す。そしてお前らはもちろんその家族、友人、知人もただじゃ済まさない。ちょっと何よそれ。やめとけ。常識が通用する相手じゃねえよ。まあ俺もさ、正直必死なんだよね。もしマブチが裏切ったとなるとうちは真っ二つじゃん。そしてその時清流会とコミジュルがどう動くか、頭使っていろいろ備えとかなきゃなんないし、まあマブチが黒だったらの話だけどさ。でももしマブチが白だったら、ここにいる全員楽には死ねないからね。そこそこよろしく。笑顔で言うんじゃねえよ。じゃあマブチがその店長を殺したってことを明らかにする証拠、それを見つけてきてよ。春日、もうここで俺らにできることはなさそうだ。分かった。もう知ってると思うけど、コミジロは半端じゃないよ。証拠を手に入れても奴らに消されちゃ意味ないからね。ではお気をつけて。どんだけ嫌味だよ。春日、さっさと動くしかねえぞ。まあ、分かった。私にできるのはここまで。あとは自分たちで何とかしてください。そうね、